はい、どうもゴリスポです。皆様お疲れ様でございます。ワールドウォークのカーボンサイドカバー4月上旬、届く予定です。その前に準備をしたいと思います。まずはこのサイドカバーを外したいと思います。ポップアップでこの、オイルタンクのキャップを取らないとこのサイドカバーは取れません。よいしょ。風がない日にやった方がいいですね。この中ゴミ入っちゃいますからね。あとは下の爪、を、ガチャンって外すような形になります。はい、絵的にちょっとどんな感じで取れてるのか分かりませんが、これがサイドカバーの下側ですね。ここに爪があります。マイナスドライバーで突っ込んでこの爪を解除します。取れてるのかな。なんかまた怪我しそうなパターンだなこれ。よいしょ。買った。こんな感じですね。この爪を解除したのでそのまま手前に引っこ抜きます。お、よかった。でもすぐにこれオイルキャップつけちゃいますね。ゴミ入っちゃうとまずいんで固定な。よし、これで OK ですね。外れました。そして、この部分ですね。このメッキの部分、これを取りたいと思います。ワールドウォークさんのはこれがついてないんで、おのずとこのメッキの部分を移植するような形になります。ちなみにこれよく見てみましょう。ああ、こんな感じ。なるほど、見えるかな。こうですね。ここの部分をちょっと破壊するような感じになると思います。マイナスかなんかでこじ開けてピンとこの何ワッシャーっていうんだろうらしきものをピンと取ってあげたいと思います。はい、すごく考えたんですがどうやってもこれ取れません。頭がかしまってます。なのでサンダーで直金庫したいと思います。はい、一瞬で切れました。こんな感じですね。あとはこれを取ってみたいと思います。なんかもしかして両面テープかなんかで貼ってあるような気がします。はい、2回目のサンダーでポツンと簡単に取れちゃいました。両面テープも何も、なくここ1箇所だけでついてました。ちなみにこれ黒いやつに交換する人もいます。今は名前が分かりませんがこのパーツの名前テロップで出しておきます。はい、これが、本当の名前です。こんな感じですね。サンダーで切っちゃった方が早いです。もしワールドウォークさんの、サイドカバーカーボンですね、ここ穴開いてなかったとしたらこの突起物をきれいにピッて切っ飛ばして両面テープでペタッと貼っつけたいと思います。はい、スポーツスターのサイドカバーですね。これの重量を測ってみました。これはワールドウォークさんのホームページでは 560g ってなってました。これをカーボン製に変えるだけで、190g ですね。カーボンサイドがカバーはなので片側だけで370g 軽量化になるはずなんです。ところが自分のサイドカバーは年式によってこれ違います。これはワールドウォークさんの方に合わせたんですが、このぐらい足さないと 560g にはなりませんでした。ちなみに普通に測ってみると 530g です。そして何よりびっくりしたのは年式によってサイドカバーの重さが違うっていうのを気づきました。そしてこれは何ぞやって言ったら2005年のスポーツスターのサイドカバーです。2005年ですね。これの重量を測ってみたいと思います。600g。 もう何が何だか分かんない。しかもここの部分削ってあるんでね、ここに、鍵を移植しました。昔は、はい。ちなみにこれが自分のロードスターにつけばワールドウォークさんの
カーボンサイドカバーも右側は全く、加工なしで付くってことですね。それにしても年式によってこの重さが違うっていうのは、うん、驚きました。あ、これつけてみたいと思います。はい、ワールドウォークさんのサイドカバーは2014年までのモデルにしか付かないとなってます。その決定的な差はこのオイルタンクの形状が変わりました。自分のは2017年なのでこういう形状になってます。決定的に違うのはこのオイルラインです。場所が全然違います。ちなみにこれからすざまじいものをお見せしたいと思います。2005年のスポーツスター、自分にもともとついてたオイルタンクがこれです。ちなみにオイルラインはこっちになってます。こっから2箇所ですね、戻っていくような感じ。そしてどうなってるかって言ったらこんな感じになってます。汚くてごめんなさいね。これがピューって噴水のようにオイルが上がっていきます。はい、そしてここに壁があったりします。これは、コーナーリングの時にオイルがチャッポンならないようにこのように壁がついてます。そして、こちらの2箇所で、片側はエンジンに戻ります。あれ映ってない。片側はエンジンに戻ります。こっちは確かドレンボルトだったと思います。ドレンですね。それしかないですからね、4箇所なんで。こんな感じで全然違います。ちなみにこれなんで切ったかって言ったら、昔自分は2号機でオイルタンクの製作、2人で溶接を分け合いながら、オイルタンクを製作したので、このスポーツスターの構造が知りたかったんですね。そしてその自分たちが作ったオイルタンクも、このように、フィールドバックっていうんですか、してます、そのように作りました。たびたびすいません。2014年までの、スポーツスターに乗ってる方、涙を流してくださいというのは、こちらのこっちですね、こっちからふにょふにょふにょってなってオイルライン1本の価格、これは自分は交換したことがあるので分かってます。心してください。2014年までのスポーツスターお乗りの方、もしこちらのゴムのラインふにょふにょっていうやつが、ダメになって交換するとしたら1本1万と400円です。しかもその当時ですから、今から10年ぐらい前かな、はい、8年ぐらい前かもしれません。なので今はもっと値段すると思います。オイルライン、たかがオイルライン1本の値段が1万と400円です。それではサイドカバーつくかどうかやってみたいと思います。はい、2015年以降のスポーツスターに2004年から2014年までの、このオイルタンクじゃないサイドカバーはつきませんでした。意外です。自分はサクッとついてしまうかなと思ったらやっぱり全然違います。っていうのは、まずこの配線が当たって入っていきません、中に。そして、ここのプラスチックの部分も当たってしまいます。なのでもしワールドウォークのサイドカバーをつけるとしたら、配線の逃がしをしなくてはいけないし、ここのプラスチックの部分一部をカットしないとスコンって奥まで入ってくれません。さらに爪位置が違います。これ動画で映るかどうかわかんない。この位置が爪位置です。ここに入んなくちゃいけないのにこっちに来てます。取れてるかな、ちゃんと。すいません、絵的にどうなっちゃってるかわかんない、ごめんなさいね。こっちに爪がないです。こっちです。映ってるかな、もうわかんない、ごめんなさいね。まあ、そういう感じです。なので簡単にはスコントはつかないっていう感じです。これは本当にワールドウォークさんが言うように、2014年までのスポーツスターにしか基本的にはカーボンサイドカバーはつかないっていうことが分かりました。よく見比べてみれば、本当にこっちが2014年までのサイドカバーです。で、こちらが2015年からのサイドカバー。真正面から見ると、もう厚みが違いますね。ここがベローンってなってるじゃないですか。この部分、ベローンって。それがないですね、こっちは。シャープですね。逃げてるんですね。だから重さが違うんだって。これ軽いなと思って、こっち重いなって。そういうことなんですね。
ちなみに爪の位置もやっぱり一つずれてます。これは映せない映せない映せない無理無理無理。この爪の位置、これが一つこっちの方が手前になってこっちが後ろになるんで、ただ上の穴一回置きますね。ここの二つのポッチ、こことここは一緒です。だからそこを基準にしてどうにかすればいいんかなって思います。カーボンを切りたくないですからね、やっぱりあっちの配線とかを逃がしちゃった方がいいかなって自分は今は思ってます。